はいどうも、ホルモン島田チャンネルのブッチャー島田です。時はラーメン戦国時代、ラーメンの好みも千差万別、天下広しといえども唯一無二のスープここにあり、こってりで有名なあの一杯を食べに行きます。それでは早速行ってきましょう。今日はお盆でみんなお休みのところ、休みでも事務所に遊びに来ていた稀有な男、いぶし銀銀丸が腹減ったということで、野郎二人でラーメンを食べに来ました。天下一品とは株式会社天一商品商事の運営するラーメンチェーンです。京都府京都市を発祥とし、全国に230店舗以上を展開しています。創業者である木村勉氏が1971年、あの有名な銀閣寺の周辺で開いた屋台がその発祥と言われています。仲の良かった石材店の社長の行為で、石材店の一部に屋台を固定し、1975年8月に初めての店舗を構えたそうです。一番奥の席に案内されました。早速注文してみましょう。大きいメニュー画面についつい押したくなっちゃうタッチ音。これは注文がはかどります。まずは手始めにビールを注文です。調味料が多くあるとワクワクしちゃいますね。早速ビールが来たので喉を潤しましょう。いただきます。昼間から飲むビールと仕事中に飲むビールは背徳感のダブルコンボです。今日も間違いないです。仕事頑張っている皆さん、お先に失礼します。一口飲んだナイスタイミングでキムチが到着しました。魚介系の旨味が感じられて、辛さと旨味が共存しています。キムチはお店の特色が現れるので、食べ比べてみると楽しいです。最近自分のお気に入りはリーさん秘伝のリッチなキムチっていうキムチにハマっています。キムチは辛いやつが好きで、このキムチの辛さがかなり好みです。続いて牛皿が到着です。程よい甘じょっぱさに箸が進みます。キムチと合わせて口に運び、ビールで合わせる。これはたまりません。ついついちょい足しとかして食べたくなりますよね。ここで餃子のお出ましです。一個一個は小ぶりですが、一皿8個でちょっとお得感があります。それではタレを作ります。お酢7、醤油2、ラー油1がブッチャー流です。これが一番うまい。異論は認めます。このタレにひったひたにつけていただきます。間違いない。最後の方はこの崩れてタレにこぼれた具材をつまみに酒飲めます。ビールに合わせるつまみなら1位餃子かもしれません。と、ここでいぶし銀銀丸が、そこは酢胡椒でしょう。と、野生のいぶし銀銀丸が現れたような勢いで口を挟んできます。戦いを挑まれたので仕方なく付き合ってみます。胡椒の入れ方にもケチをつけてくる筋金入りです。なるほど、確かに彼にも一理あります。皆さん餃子のこだわりあればぜひ教えてください。この牛すじはアキレスあたりですかね。もちっとしたゼラチン質のお肉がゴロゴロ入っています。とろけるなぁ。ここでおつまみ天下三兄弟が到着です。チャーシュー、メンマ、味玉です。この3品はラーメンのトッピングとして用意されているメニューですが、ブッチャはお酒のつまみに食べちゃいます。メンマは程よく味が染みて、それでいて程よい歯ごたえで好きなタイプのメンマです。しなしなのメンマではなく、歯ごたえがゴリッゴリってするくらいのやつが好みです。お次は麻婆豆腐です。四川風の麻婆豆腐のようで、表面が黒めで山椒のピリ辛感が鼻を抜けて爽快です。これをご飯にぶっかけて一気に流し込みたいです。あえてあっさりの醤油ラーメンの上にぶっかけて麻婆ラーメンとかのアレンジをしても良さそうですね。ここでこってりラーメンと明太ご飯を注文です。天下一品には看板商品としてこってりとあっさりのラーメンがあります。醤油味が普通だった当時、普通じゃないもっと美味しいものを作りたいと3年かけて開発したそうです。子供の飲み残したラーメンのスープをこっそり飲んで研究し、たどり着いたという桃源郷。これは美味しくないわけありません。いぶし銀銀丸があっさりを頼んでいたので、こちらもすかさずいただきます。天下一品で初めてあっさりの醤油スープを食べたかもしれません。しっかりとした麺のコシのバランスが絶妙です。皆さんはどっちが好みですか？確か天下一品に初めて行ったのは18歳とかで、その当時のバイトの上司に連れて行ってもらったのがきっかけです。初めて食べた時の印象は、今まで食べたラーメンのどれにも当てはまらない新しいジャンルといった感じでした。その後食べたいとは思わなくて、ふと20代半ばくらいで再度食べてみたら急に目覚めた記憶があります。からし味噌があったので混ぜてみましょう。この自分でカスタムできるワクワク感がたまらないですよね。3割くらい食べたら徐々に変化をつけて食べるのが好きです。
仕上げに取っておいた2口くらい残した明太子ご飯をこってりスープに混ぜ合わせてラストスパートをかけましょう。明太子ご飯と濃厚こってりスープのアンサンブル、カロリーの暴力と分かっているのにやめられない。これでいいんだよな。このために朝歩いてきたからいいんだよな。そう自分に言い聞かせ、心を平常心に保ちます。濃厚なスープはスープという概念をぶっ壊しています。この濃度はほぼソースですよね。スープを飲み干しフィニッシュです。丼の明日もお待ちしてますの文字に思わずにっこり。明日も明後日も通いたくなる味。ここでしか食べられない唯一無二の味。まさに天下一品。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。天下一品いかがでしたか？なんか前は豚キムチとかもう少しつまみがあったような気もします。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。